猫も熱中症にかかる可能性があります。猫が熱中症になると次のような症状が現れる場合があります。呼吸困難、高体温、唾液分泌増加、動作の鈍化、脱水症状、無気力、鼻息が速くなったり、異常によだれを垂らしている時は注意しましょう。もし猫がこれらの症状を示している場合は獣医師の診察をおすすめします。熱中症を防ぐために適切な水分補給を行い、直射日光の当たらない場所を用意しましょう。風通しの良い場所を確保し、エアコンや扇風機を使って涼しい環境を心がけるのが大切です。ここねこ